動画編集ってさ、効果音めんどくさいよね。めんどくさいっすよね。はい、ゼロワンのりょうたです、はい、今回なんですけども、動画編集の効果音、これ結構皆さん迷ってはるなっていうのがあって、僕もインスタとかやってるんですけど、インスタで効果音みたいなのを紹介させてもらったら割と反響があって、皆さん結構やっぱり効果音困ってんねんなっていうのを思ったんですね。効果音に対する悩みって皆さん編集してる上で結構あると思うんですよ。これ特に初心者の人はね、まず効果音ってどこから取ったらいいのか、どういう種類があるのか、そしてこの効果音使っていいのみたいなのとか、そうそう、たまにこう使ったらあかんやつがあるやんか。あとはどういう時にどの効果音を使えばいいのか、この辺をですね、ちょっとこれを見てくださってる動画編集初心者の効果音どないしたらいいの、効果音迷子です、そういう方に対して今後もうこのサイトだけ見とけば効果音間違いないよっていうサイトの3つ紹介したいなと思っていて、今回動画を撮ってます。はい、よろしくお願いします。お願いします。ということでですね、今回はですね、01で講師もやってもらってる S 君に来てもらって、S 君今も前線でいろんな YouTuber さんとかいろんな発信者の編集とかやってもらってるんですけども、その中で、この効果音サイト使ってりゃ問題ないっていうやつを3つ紹介してもらうんで、皆さんついてきてもらえればなと思います。ということで早速いきましょうか。今回のこの動画で紹介してるやつは、本当僕がもう全然今でもバリバリ使っている効果音たちが載ってるサイト、プラス無料で誰でも使える、そんな効果音サイトね紹介していこうと思います。たまにね、サイト紹介って言ってね、蓋開いたら有料やってアフィリエイトみたいなのがあるからね、使えへんやんってありますから。そうですね。そういう無料でありがたいやつを紹介していきましょうか。じゃあ早速いきますか。いきましょう。一つ目が効果音ラボですね。効果音ラボね。結局さ、なんか前線の人間がこのサイト紹介しますって言ったけどさ、結局最初はこれ来るよね。そうなんですよ。そう。iPhone 使ってたら Google 使うよね。もうそうですね。そのレベルでもうなんかもう動画編集やるんだったらこのサイトはもう絶対知っといてくださいねの必須の1個です。これで動画編集者でこれブックマークしてなかったらちょっと心配するかも。そうですね。効果音ラボ何ですかって言われたらえってなるレベルです。そうですね。でこの効果音ラボはマジでYouTube とかで、いわゆる SNS で一番使われているサイトだと思うんですよ。で全動画編集者の中でも使用率ナンバーワンのサイトなんですけれども、さっき言ってた無料で使えるし商用利用も無料になってます。商用利用 OK はありがたいよね。そうですね。なので気にせずにネットでどこでも使えるっていう感じになってます。なるほど。しかもさ、正直言ってこの効果音ラボってさ、毎回思うねんけど、何このチャッチ作り。そうなんですよね。ただ逆に言うと使いやすいっていうのもある。そうですね。すごくシンプルで使いやすくて、例えばなんか演出系の効果音が欲しいなと思った時はこちらのボタンの演出アニメっていうところを選んでいただくとこんな感じにいっぱい効果音が出てくるんですね。名前がこれまた分かりやすいですね。そうですね。例えば和太鼓でドンってやつ流してみると、ね、聞いたことあると思うんですよ。絶対聞くよね。例えばこれどういう時に使うかというと、結論何々ですドンっていう時に使う、強調する時に使うドンとか、その強調系で言うと、例えばこれもよく使うやつなんですけれども、表紙儀ってやつで。なるほど。ちょっとなんかテロップ出す時とかね、こういう効果音があったりとか、あとはなんかちょっと面白いこと言った、ボケてそれに対する効果音とかで、例えばこの間抜けってやつがこうやつがあるね。こういうのって効果音とかもどのシーンでどれ使ったらいいのかを探すのめんどくさい、難しいっていう人もおるけども、これとかだったら逆に名前とかで全部分類されてるから、それこういうシーンやねんなっていうのは見つけやすいよね。そうですね。あと直感的にやっぱ分かりやすいっていうのと、検索機能も非常に使いやすくて、なるほど。例えばビシっていう効果音が欲しかったら、ここにビシって打つと、優しいね。そうなんですよ。こういうので一瞬で検索できるので、本当に初心者に優しいサイトだなって思います。なるほど。効果音ラボね。やっぱりもう外せないよね。そうですね。これ使ってりゃ問題ないかなっていうのは正直ありますね。っていうのが効果音ラボ、まず一つ目でした。一つ目ですね。超王道。超王道です。じゃあ次2つ目にいきます。2つ目が音ロジックっていうやつです。なるほど。これはね、編集者やったら知ってるけども、これ意外と効果音ラボとかに比べると知名度は低いような気がするね。そうですね。ちょっと知名度は低いんですけれども、さっき紹介した効果音ラボっていうのは使いやすい反面、ちょっと安っぽいポップな音が結構多いんですけれども、こっちの音ロジックっていう方はちょっと高級感あふれるような効果音とかが集まってるサイトなんですよ。なるほど。逆に言うとちょっと丁寧な暮らしであったりとか、そうですね、ちょっとビジネスっぽい動画であったりとか、そういう時に使いやすいもの。会社の PV とかで使えるやつなんですけれども、じゃあどういうものがあるかっていうと、例えばこのビジネス01っていうやつだと、っていう感じで会社の PV とかで社長の言葉とはみたいな、社長の言葉とはみたいな時に流すものであったりとか、この例えばショートアクセント4ってやつなんですけど、
こういう感じにテレビ番組の効果音で使われているようなやつとか、確かに、はい、ちょっとインタビューの時とかもね、そうですね、ねがあったりするんですよ、うんうん、みたいな感じで、ちょっとテレビっぽいとか、会社の PV とかそういうところに使える効果音が集まってるのがこのオトロジックというものです。なるほど。なんか今の聞いた感じでも、ちょっと効果音ラボよりも落ち着いたものがあるっていう感じよね。そうですね、なんですけれどもちょっとこのサイト1点だけ注意点がありまして、このサイトももちろん無料では使えるんですけれども、クレジットをすれば無料って書いてるんですよ。なんやねんクレジットとはっていう話なんですけど、要するにこのオトロジックっていうサイトの効果音を使ってますよっていうのを、例えば YouTube だったら概要欄のところに明記してくださいねっていうルールになってます。なるほど。逆にこのオトロジック使ってますよさえ書いていただければ、さっきの効果音とかも使い放題なので安心していただければいいかなと思います。なるほど、そう考えると条件に関しては全然厳しくないというか、むしろ効果音ラボが優しすぎるっていうだけで、そうなんですよね。普通クレジットぐらいしろよっていうところもあるもんね。そうです。これに関しては全然そんな使用のハードルになるようなものではないんで、これも結構な編集者さんとか YouTuber さんとか使ってはるよね。そうですね。このオトロジックってやつは特にビジネス系の対談動画でちょっと落ち着いてる動画とかを案件として抜けていく人にはぜひ使ってほしいサイトになってます。じゃあ S 君も編集者としてやってる上で、この効果音ラボとこのオトロジックは発信者さんのこの世界観とか、作りたいものに合わせてこれ使い分けるっていう感じや。そうですね。人によって使い分けて使っていただければなと思います。なるほど、ありがとうございます。じゃあこれが2つ目のオトロジック。これもブックマーク必須やね。そうですね。3つ目がピクサベイっていうサイトです。これはあんまり知られてないかもっていうサイトなんですよ。確かにね。でこれ多分なんで知られてないかっていうと海外のサイトなので、知られてないかなって感じなんですけど、このサイトすごいのが12万点以上の効果音があると。とんでもない量の効果音数なんですよ。これって逆に効果音ラボとかオトロジックはどれぐらいなの？さっきの効果音ラボは2000種類ぐらい、でオトロジックが5000種類ぐらいなんで、もう圧倒的な効果音数を圧倒的やね。それ考えるとかなりバリエーションがあるというか、特に日本海外の発信者の人とかもさ、僕たまに見たりするけど、やっぱ日本の発信者の人と使ってる効果音の風合いとか全然違うもんね。そうなんですよね。でこのピクサベイの効果音でどういうのでよく使うかっていうと、例えばインスタグラムとか TikTok とかショート系の効果音非常に相性良くて、例えばなんですけれども、このポップっていう音があって、例えばこういう感じで、あんまり日本の効果音サイトにはない効果音があったりするんですよ。確かに今も海外のアニメーションのイメージとか湧くもんね。そうですね。他には例えばクリック音みたいな動作系って言ったらいいんですかねの効果音とかもむちゃくちゃ種類があるっていう感じです。これは今画面に見えてるので全部クリックなんですよ。これだけでクリックだけでそんなになると。なので、効果音ラボでちょっと想像している効果音がない、オトロジックにもないっていう時はこっちに飛んできていただいて探してもらうのがいいかなと思うんですよ。特にここのイメージでいうと、そういういろいろ海外っぽいやつとか、今特にショート動画とかインスタとかで海外っぽい発信ってすごい流行ってるやんか。そういう意味でもその辺を真似したいとか、ちょっとそういうおしゃれな雰囲気出したいっていう時には、ここかなり使えるよね。そうですね。なんですけどちょっと2点注意点があって、海外のサイトで多分ちょっと難しいのかなと思うんですけど、例えばこの効果音このボタンでダウンロードできるんですけど、ダウンロードするとこんな画面が出てくるんですね。寄付みたいなみたいな、これ寄付せなあかんのかななんですけど、しなくて大丈夫です。なんでこれで焦って変なサイトにはまったとか思わなくて大丈夫なので、無料で使っていただいて大丈夫です。ウィキペディアに寄付しませんからね。そんなイメージですね。なので大丈夫ですよっていうのと、あとちょっと直感的に使いづらいです。さっきの効果音ラボとかやったらビシッとかやったら出てきたと思うんですけれども、こっちで例えばビシッって打つと、出てきた効果音を再生すると、どこがビシなのか、そもそも BGM 出てきてるしね。っていう風に自分が思っているもの以外が出てくる時があるんですよ。なるほど。逆に言うとあれやね、おそらく英語とかでそれっぽい感じを入れると結構出てきたりするのかな。そうなんですね。例えばマウスのクリックだったら英語でクリックって打っていただくと、なるほど、ちゃんと出てくるので、この辺がちょっと使いづらいかなっていうのはあります。でもここは慣れたら全然問題ないっていう感じやもんね。そうですね。っていうのがこのピクサベイっていうサイトでした。なるほど、ありがとうございます。はい、ということで今回は3つの効果音サイトっていうところを紹介してもらいました。結構ね、効果音サイトもいろいろあるけども、みんな効果音ラボしか知らんっていう人も割と初心者の方とかいらっしゃったりとか、逆に言うと効果音ラボめちゃくちゃ使いやすいんやけどもちょっと幅は狭いよね。いろいろおしゃれなものはなかったりとか、あと
誰もが聞いたことある効果音っていうのがあるから、逆になんか既視感が強いというか、そうですね。そういう時にチャンネルの特性に合わせてオトロジックにしたり、あとはショート動画でちょっと洒落た雰囲気出すとかやったらピクサベを使ったり、この3つ以外にもいろんな効果音サイトがあったりするんですけども、正直僕個人としてはこの3つ使ってりゃまあ問題ないんじゃないかなっていうのは思いますね。そうですね。でこの3つとも無料で、いろいろオトロジックとピクサベの方にはいろいろ注意点とか使い方みたいなものあったりするんですけども、全然難しい問題じゃないんで、もうこの3つをブックマークして効果音みたいなもうブックマークのフォルダ作ってこれだけ使ってもらえたらっていうふうに思います。ということで今回効果音サイト3つ紹介してもらったんですけど、今回ねこういう動画を紹介させてもらったんで、この紹介してくれた S 君がこの3つのサイトからマジでこのサイトの中でもこの効果音は使うっていう効果音100選こちらプレゼントさせてもらいたいなと思います。聞いてないです。今言いました作れとやばなので、この動画この効果をここから取ったみたいなものをね、これほんまによく使う100選っていうのを、これから S 君に作ってもらうんで、この効果音リスト欲しいなと思う人、概要欄の公式 LINE から友達追加してもらって効果音ってメッセージで送ってください。そしたらこの効果音リスト無料で差し上げます。無料で頑張りますんで皆さんもらってください。ありがとうございます。ということで今日の動画が良かったなと思ったら高評価チャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次の動画で。